はい、どうも皆さんこんにちは。サーリーの河野玄斗です。今回も楽しい楽しい大学入試の実況プレイ丸1年分やっていきます。僕はね、勝手に楽しんでるんですけど、皆さんも楽しんでくれてますかね。実況プレイっていうのは、僕がね、初見の問題を解きながら、ただ思ったこと、考えたことを話していくっていう内容なんですけど、やっぱりね、大学入試解くのって楽しいですよね。だって普段のね、勉強を通して集めてきた武器を使って問題、大学入試っていう敵を倒していくのって、まさにゲームと一緒じゃないですか。しかも僕がね、初見の問題に対してどういう風にアプローチして解いていくのかの思考プロセスも皆さんと共有できるので、まさに一石二鳥な企画なわけです。そして今回プレイしていくのは慶応大学理工学部の入試問題丸1年分。慶応理工の数学は穴埋め形式の問題が多くて、その分ね、質量ともにヘビーな問題が多くて、時間内に解き切ることがかなり困難であることで知られています。今年はね、去年よりも難化したそうで、どうやらね、難しすぎる捨て問も出題されたみたいです。数学は5問で120分、何問を倒しきれるか不安ですが、心してプレイしていきます。はい、それでは慶応理工の実況プレイやっていきましょう。楽しみですね。まずは第1問から。 fx イコール x の4乗とする fx の x イコール a における微分係数を定義に従って求めなさい。計算過程も記述しなさい。まあ、これはただの微分係数の定義式が分かってれば楽勝ですね。ここら辺はね、徹底基礎講座でちゃんと扱ってるので、まあ間違えたらまずいですね、さすがに。ということで a プラス h の4乗引く a の4乗、まあ意味を理解してればね、この公式っていうのは簡単に書けますね。でこれ二項定理で展開してあげると a4 乗が消えて、結局残るのが 4a3 乗足す 6a2 乗 h 足す 6ah2 乗足す h3 乗と、で h が0なわけだから、 h を含む項が消えて 4a3 乗が残りますよと。まあこのあたりは楽勝ですね。括弧2番 gx イコールこれとすると、 gx が、なるほどね、 x イコール0で微分可能でないことを証明しなさいと。まあ括弧3番も平均値の定理とか出てきてるんで、まあ数三でね、結構多くの受験生が苦手としているところを問うてますね。まあ原理原則の部分でも、まあちゃんと理解してれば難しくないですね。まあ、徹底基礎講座数3ではね、何回も何回もこの原理原則もちゃんと丁寧に解説してるので、まあ僕は少なくとも間違えるわけにはいきませんね。まあ微分可能でないっていうことは、この極限が存在しないっていうことが言えればいいので、これがプラス0の方から近づいた場合とマイナス0から近づいた場合、これの極限値が存在しなければいいわけですよね。ということで計算すると、まあこれね、 gh の h がプラス0の場合、この絶対値の部分がプラスで外れるわけですよね。ということで h 分の h ルート h2 乗プラス1マイナスで g0 が、あ、 g0 0か、0ですね、ここ0、これどっちも0ということで引く0だから、結局 h 約分できて、まあここに0代入すれば1と。で同じように h マイナス0の場合っていうのは、今度はこの絶対値がマイナスついてね、外れちゃうわけだから、結局マイナスルート h2 乗プラス1でマイナス1だよね。はい、異なる、よって微分可能じゃありません。終わり。まあ理解してれば瞬殺なんでしょうけど、微分可能でないってなかなか、そうですね、結構受験生おろそかにしがちな分野ですね。では続いて括弧3番、解区間、あ、平区間01乗で定義された連続関数 hx が解区間01で微分可能であり、この区間で常に h'x 小なり0と、まあ、単調減少と、この時 hx が区間01で減少、なるほど、減少することを証明しなさいか。まあ一見すると当たり前というか、当たり前なことをちゃんと証明できますかっていうことはね、微分係数が常に負の場合、単調減少ですよっていうのを平均値の定理を使って示してくださいねと。まあ平均値の定理が何かって言ったら、まあある区間でね、常に微分可能で A、B の範囲において、この接線の、このね、直線の傾きっていうのが、その間の区間のね、まあ、適当な点 C の接線の傾きと等しくなる、そういう C が絶対に存在するよっていうのが平均値の定理なわけですよ。 C が存在すると、これを使えば、まあ、だから0から1なわけですよね。その間のどんな A、B に対しても、この傾きと等しくなる C っていうのが存在して、
そのせっせの傾きって絶対負なんだから B の方が絶対下にあるよねみたいなことが言えればいいわけですよね。まあ、これ一応丁寧に書くとなる、まあ、A、B について、まあ、どんな A、B についてもこういうことが言えるよっていうのが B-A 分の FB-FA イコール F'C となる C、まあ、C っていうのは A 小なり C 小なり B が存在すると。で、あ、H だね、 F じゃなかった、 H ですね。ということは、B-A が正だし H'C っていうのは絶対負なわけだから HB-HA っていうのが負ということが言えるから HB、小なり HA と。つまり HB の方がちっちゃいわけだからどんな AB を取ってきても、まあ、B の、ね、Y 座標の方が下だよね、単調現象だよねっていうことが言えるわけですね。まあこの第一問に関してはかなりね受験生によって簡単じゃんっていう人と、いやこれ歯も、ね、手も足も出なかったよという人に分かれるんじゃないかなと思います。では続いて第2問、まあ、空間の問題ですね。 K を正の実数とし空間内に点 O、点 A、点 B を取ると。で点 C は OAB を含む平面上の点であり OA イコール 4BC で四角形 OACB は OA を底辺とする、お、台形、なるほどね。で括弧1が cosAOB イコール、まあ、だから、OACB で OA を底辺とする台形 OA で適当に CB と、まあ、こんな感じかな。こんな感じで、OA を丸4とすると BC が丸1ですよと、まあ、そういう台形なわけですよね。じゃあ括弧1 cosAOB っていうのはここか、うん、まあ OA ベクトルと OB ベクトルの、まあ、内積の定義式に基づいて計算してあげればいいですね。まあ、A が A の方向ベクトルっていうのが 1-1-√2 マイナスということが分かるので 1-1-√2 と、まあ、OB ベクトルが 7-5-√2 これのなす角が角 AOB と、ということで cos、まあ、AOB っていうのは大きさの積 1+1+2=4 だから 2×49+25+2=76 2√19分の内積 7-5=2 だから4か、約分してルート19分の1と、まあ、こんな感じで出せるわけですね。台形続いて OACB の面積を K を用いて表すと、うん、OACB の面積か、まあこのコサインが分かればサインも分かって、なんか共通テストっぽいですね。すごい共通テストっぽい問題だな。サイン AOB っていうのがルート19分のルート18 3√2と、ということで三角形 OAB の面積っていうのが簡単に求められるよねと。で台形っていうのはまあそのね、底辺の比が4対1っていうことを考えると4分の5倍すればいいと。なので求めたい答えっていうのは2分の 1×OA の大きさは4K 倍のこの大きさ、だから 2×8K×OB の大きさっていうのが2√19か、2√19×sinAOB と×4分の5倍ということで約分していくと、ここ約分、ここ約分、残りは2353√2K ですね。30√2K 以上。共通テストっぽいですね。残りが線分 AC の長さを K を用いて表すと右となると。AC っていうことはここか。まあこれもね、OA ベクトルが分かれば BC ベクトルっていうのもすぐ分かって、点 C の座標が分かるから AC ベクトルっていうのが分かると。まあ台形っていうのを考えると AC ベクトルってちょっと工夫できますね。こういう風に平行四辺形をね作ってあげれば AC ベクトル、 AC ベクトルっていうのがこれ足すこれ、まあ、このベクトルっていうのは OA ベクトルのマイナス4分の3倍だからマイナス 3K3K3√2K かマイナス 3K3K3√2K にこの OB ベクトルっていうのを足すから 7-5-√2と、はい、こんな感じかな。ということで、AC の長さはって言われたらこれの大きさ、めんどくさめんどくさいけどやるしかないですね。まあ、AC ベクトルの大きさっていうのはルートのこれの2乗足すこれの2乗足すこれの2乗と、ということでまず K2 乗の項は9、9、18、36ですね。 36K2 乗定数、K1 次の項はマイナス
42、30だからマイナス12、マイナス24だからマイナス 36K、 マイナス12、マイナス12、マイナス 24K で定数項が49、25、2だから76かということで2くくり出せるね。2をくくり出すと、まあ、よって答えは AC イコール2ルート9K2 乗マイナス 6K 足す19みたいな感じなのかな。まあ汚いけどやってることはシンプルですからね。はい、これでいいでしょう。括弧2番、台形 OACB が円に内接するとき K イコール A である。はい、これどうなんですかね、常識なのかな。台形が円に内接する、円に内接する台形って絶対等角台形って言えますよね。こことここが等しいってことは OB の長さっていうのが2ルート19ということで、さっき求めた AC が2ルート19になればいいよね。 9K2 乗引く 6K プラス19が19だから 9K2 乗マイナス 6K が 0、 K イコール0または3分の2だけど K が正の実数ということで3分の2か。はい、まあこのね、台形が円に内接してたら等角台形だよねっていうのが分かれば、まあ括弧1の誘導に一瞬で乗れますね。括弧3番、 K イコール A であるとし、等角台形であるとして、直線 OB と AC の交点を D とする。 OB と AC ここねの交点を D とする。で、三角形 OBP と ACP の面積が等しいという条件を満たす。 OBP と ACP、 なるほど、 P があるね、 P があったとしてという条件を満たす空間内の点 P 全体は点 D を通る、点 D を通る2つの平面上の点全体から点 D を除いたものとなると。まあそうですね、これら2つの平面のうち線分 OA と交わらないものを α とする。点 O から平面 α に下ろした垂線の長さは O である。まあ、とりあえず等角台形なので丁寧に図書きますか。まあ、こんな感じになってるよねっていうのがまず分かって、でここを伸ばしたところに点 D があると。で、今 OA だっけ、 OB か、 OB と AC と点 P っていうのがあって、三角形 OBP と三角形 OAC の面積が等しいわけですよね。とすると、まあ、このちょうど垂直二等分線上、線上というかに垂直な平面ですね、上の点だったら OBP と ACP 絶対面積等しいけど OA と交わらないもの、 OA と交わらないってどういうことだ。まあ、だから等角台形なわけだから OB と AC を底面としてみたときにこの高さが等しくなればいい。つまり、この、あ、わかった、はい、わかりましたね。 OB と AC を底面としてみたときに高さってどこって言ったら OP までの距離と AP、D だね、 OD までの距離と AD までの距離ですよ。ということは2つの直線からの距離が等しい点の集合って何って言ったら角の二等分線ですよね。この2つの直線からの距離が等しい点の集合っていうのは角の二等分線で、1つがこれと、もう1つはこっちですね。だから結局この平面 α っていうのが何かというとこの平面だっていうことが分かって、今求めたいのは O から α に下ろした垂線の長さってことはここか、この長さを求めてくださいという問題なので、まあこれは図形的に処理できますね。ここが4対1っていうのを使ってあげると、まあ結局ね、この高さの比っていうのも、高さの比が3対1か、3対1っていう風になって、この3の部分っていうのがどうやって求められるかというと、この OB っていうのが2ルート19っていうのが分かっているので、2ルート19サイン、この角サインはルート19分の3ルート2ということで、この三角3、算数っぽいな、三角3とか持ち出すのは算数っぽいですが、まあご了承ください。ルート19分の3ルート2で6ルート2ということが分かるので、結局6ルート2の3分の4倍が H だよねと。はい、答え8ルート2っていう感じですかね。うん、まあこのね、アルファ、あれ絶対 OA 通るじゃんって一瞬思ったんですけど、底辺これだったら高さどこかなを
この2つの直線からの距離が等しい点だ、それって角の二等分線だよねっていうことが分かれば、まあ問題なく解ける問題かなというふうに思います。では続いて第3問ですね。難しいな難しいですね。予言します、この差は多分、まあとりあえずね答え合わせしていこうと思います。ということで無事全問正解することができました。イエーイ。いやーよかった。まああの途中検算もねしたんで、ていうか慶応理工めちゃくちゃ難しいですね。まああの本番ではねもちろん全問正解する必要はないと思うんですけど、まあ、僕のね実況プレイの中ではかなり厳しかったですね。この5のカッコ1とか計算本当に合ってんのみたいな感じでしたし、何にせよねこの第3問鬼門でしたね。あの一応答えを出して本当に合ってんのかって不安になったので、ちゃんと検算もして、でもちゃんと本番ではねこれ本当に合ってんのかなと思った時に合ってるぞっていう風に確信を持つための検算をするっていう癖もねちゃんとつけといてもらえたらいいかなと思います。いやでもこれ満点は多分限りなく無理に近いですね、まあ、あの僕はあの楽しみながらやってるんで全然いいんですけど、あの受験本番の緊張感の中でこの第3問のね、カッコ3だったりあるいは第5問のカッコ1だったりっていうのを正答まで持っていくのはもう至難の技なので、確実にね正答できる問題っていうのをちゃんと落とさないようにする、まあ、だから難しすぎる問題からはちゃんと逃げるっていうことをね、この試験の中ではしていくっていうのが、まあ、現実的なのかなというふうに思います。まあ、そのね正答できそうな問題でしっかりと正答するための基礎力はもう徹底基礎講座で確実に盤石なものになるので、ぜひ気になる方は概要欄の公式 LINE の方から、チェックしてみてください。ということでまた次回の動画でお会いしましょう。